将棋の八大タイトルの一つ王将戦で4連勝し3連覇を達成した藤井聡太八冠、今日は第5局が開催される予定だった大阪府高槻市で子ども将棋大会を視察しました。皆さんがこれまでの練習の成果を存分に伝えること、そして何より今日一日楽しんでいただけることを願っています。藤井八冠は子どもたちにエールを送った後、3連覇を達成した王将戦を大盤解説会で振り返り、会場を訪れた将棋ファンたちは真剣な様子で耳を傾けていました。